こんにちは。ナビゲーターの東条朝香です。馬毛島の買収を反対する市長派に対抗して、賛成派の市民団体など馬毛島をめぐって話が進み出している。ボーリング調査も決定し、次の段階へ話は進んでいる。米軍 F-18 戦闘機などの訓練に使用する目的だが、日本もまた馬毛島での訓練のために使用を検討している。では、馬毛島がどれだけ重要な役割を持っているのか、詳しく見ていきますね。矢板市長からの質問書に対する回答は、2020年9月末の期日に合わせて、防衛省側が電子メールで返答を行っており、ここから約1週間を経て、矢板市長がこれを受けての見解を出した。矢板市長は、2017年の西の表市町選挙に際し、アメリカ軍の陸上離発着訓練 FCLP の移転先としての馬毛島に反対を訴えて当選した経緯があったが、これまでは政治的な判断からか態度を保留していた。今回、矢板市長は自身の所見として馬毛島問題は防衛省の言う自衛隊施設ではなくアメリカ軍施設で軍事上の標的となり得ることや、騒音、漁業への影響、種子島への電波などの点から容認できないと述べている。矢板市長は、主として賛成派がメリットとして挙げる交付金、経済効果についても一時的なものと評し、これに依存すると脱却は困難となるとの考えを示し、その旨を防衛省に伝えるとした。馬毛島をアメリカ軍の陸上離発着訓練 FCLP の移転先、自衛隊基地とすることに従来から反対してきた側からは、正直矢板市長の反対表明を遅すぎる反応と見る向きもあるようだ。しかし、現役の西の表市長の正式な反対表明の動きに、鹿児島県の塩田知事も関連する中、種子町、南種子町、屋久島町、南大隅町の4町を加えた首長の意見交換の場を設けると、10月16日に述べるに至った。この意見交換の場は、まず、10月23日に、1回目の会合が行われる予定であり、西の表市の矢板市長はじめ関連4町の首長が一堂に会して、馬毛島問題の経緯から矢板市長の考えまでを、つまびらかにしていくとされる。矢板市長の今回の所見をめぐっては、馬毛島への米軍施設に反対する市民団体連絡会からは、評価の声が馬毛島の自衛隊 FCLP 訓練を支援する市民の会からは、批判の声が各々の立場から上げられている。ただ政治的に見た場合でも、すでに賛成派の方が優位にあることは事実のようで、先の関連の1町、中種町では、中種町自衛隊誘致推進協議会の発足も10月14日に行われており、地元を挙げた誘致の姿勢が見える。中種町自衛隊誘致推進協議会は、その名称が示す通り自衛隊関連の
施設誘致を推進する団体だが、もちろんここにはアメリカ軍の陸上離発着訓練 FCLP 関連の誘致が前提として存在している。少し振り返れば、防衛省が示している馬毛島活用の内容はおよそ160億円の費用で国が取得、島に風向きに左右されずに使用可能な日本の滑走路を新設し、着工から4年での完成を目指している。馬毛島に拠点を設置することで、自衛隊としてはこれから導入される短距離離陸・垂直着陸可能な F-35B ライトニング2戦闘機や輸送機オスプレイの訓練への活用を視野に入れている。当然前提であるアメリカ軍航空母艦艦載機の陸上離発着訓練 FCLP も実施されることになるわけだが、現状小笠原諸島の硫黄島で行われている。同訓練が馬毛島に移転されることには大きなメリットがある。そもそも陸上離発着訓練 FCLP が何の目的で実施されるのかといえば、横須賀港にアメリカの航空母艦が入港した際に、その艦載機の搭乗員の連動を維持するのに必要不可欠なものであるためだ。これは軍事用の艦艇としては世界最大規模の全長や排水量を誇るアメリカの大型航空母艦とはいえ、それに安全に離発着するには非常に高度な操縦技術が求められ、さもなくば空母打撃群の運用に支障が生じかねない。ことに、在日アメリカ軍の再編成が行われてからは、横須賀機工事のその航空母艦艦載機の駐機場所は山口県の岩国基地へと変更されたこともあり、ここから硫黄島までの約1400キロという遠さは問題となっていた。それに比べ、岩国から馬毛島間はわずかに約400キロと1000キロほども近くなることから、搭乗者の移動に要する肉体的負担の軽減はもちろん、往復のジェット燃料の節約にも効果が大きい。こうした数々の利点から、アメリカ軍、日本政府双方にとって馬毛島はこれ以上ない陸上離発着訓練 FCLP の理想的な代替地であることは間違いなく、その移転は事実上既定路線だと言えた。元の所有企業との馬毛島の取得手法や金額的な折り合いの問題から、進捗は遅れてきていたとも言えるが、160億円での売買が決定した時点で、その決定が覆ることはほとんどないと考えられてきた。しかし、こうした大勢に反して、西野表氏の焼いた市長が反対姿勢を示したことで、政治的には、もう、しばらくこのニュースが漏れ聞こえる状況が続くのだろう。